じゃあ、ご注文変わっちゃいます。じゃあ、どうもありがとうございます。失礼します。焼き鳥です。3つで水餃子が1つでいいですか。はい、じゃあ1120円ですね。じゃあ、1680円ですね。680円です。皆さん焼きをついて。